皆さんこんばんは。今日も神宮球場で行われましたヤクルトスワローズ対阪神タイガースの一戦をお伝えします。今日のゲームはですね、すごい展開になりました。本当にちょっと喋るのやめようかなと思ったぐらい、ちょっとこうすごいゲームだったんですが、でも最後の岡田監督のコメントをちょっとこうニュースで見たときに、あ、これは喋らないといけないぞと思いまして、どうしても喋りたくなって、急遽 お話しするということになりました。まず今日のゲームの流れを皆さんと共に振り返っていきましょう。はい、今日はですね、実はタイガース楽勝ムードのようなゲームの流れだったんですよね。まず4回のこの2点、先制ですよね。まず大山ライト方向へのソロホームラン、本人もまさかあれが入るかというような感じでしたけれども、ボールが伸びましたね。まず1点、その後前川がレフト前にヒットして2アウト後、梅野がですね、左中間に二塁打、これで一挙一塁ランナー前側がですねホーム生還したという2点でしたね。その裏、オスナがソロホームランレフト、これはうまく打ちましたね。今日の先発西勇輝、失投ではなかったと思います。今日もいいピッチングをしたと思いますね。6回3安打1失点、この1点だけです、この6回までね。その間に6回の表、追加点はタイガース。ここはですね、やはり2アウト後に佐藤輝明が右中間二塁打、そしてまた今日は梅の2本目のタイムリーですね、レフト前にヒットして3点目を取るということになりました。そして、7回、ここもですね2アウト後に中野がフォアボール、代打森下がフォアボール、そして、大山がセンター左へタイムリーですね、2本目のヒットということになって4対1。そして、8回の表にももう1点入りましたね。ここ佐藤輝明がライト線に2塁打ですね。そして、ワンアウト後、小畑が一塁内野安打、一三塁という形になって、代打、糸原が出てきて、ファーストのエラーを誘って1点追加、5対1。もうこの8回の1点でですね、ダメを押したなというふうに思った1点だったんですが、今日はそうはいかなかったんですよね。8回の裏に落とし穴がありました。6回まで西勇輝で1失点、そして7回石井が出てきて、無失点に抑えました。そして8回3番手の桐敷が出てきたんですが、この桐敷が良くなかったですね。まずワンアウトを取ったんですが、1番西川にフォアボール、結局無駄のフォアボールっていうのがね得点につながっていくんですよね。その後の宮本がセンターへヒット、1、2塁、そして、2アウト後に4番村上でしたね。4番村上、これは低めのスライダーをうまく打ったと思います。これでまず1点、ここでもう桐敷を諦めました。そして、漆原を出したんですけれども、この漆原もですね先頭打者サンタナにフォアボールなんですね。このフォアボール、これも結局得点につながっていきますので、桐敷、そして、漆原の出したフォアボール、このフォアボールはですね両方とも無駄なランナーになってしまったなという気がしましたね。これで満塁というところで、長岡だったんですが、この長岡にですねど真ん中のまっすぐですよ、これを右中間に二塁打、これでランナー一走でこの回4点入って5対5、同点というところまで来ました。その後もう1本ヒット打たれたところで、岩崎に交代ということになったんですが、この岩崎もですね代打山田に、結局このゲームの決勝タイムリーということになりますけれども、レフト前にヒットされて、このゲーム6点目を取ったという8回の裏でした。これはまあ鮮やかではありましたけれども、その裏にはですね、自慢のリリーフ陣、石井は今日きっちりしましたけれども、桐敷、漆原、そして、岩崎、特に桐敷、漆原はですね防御率1点台のリリーフピッチャー、この2人がですね無駄なランナーをフォアボールで2人出してしまった、それが2人ともですねホームまで生還したというね、ここはやはりちょっとこう監督が言うべきところだったかもしれないなと思ったんですが、監督が、一番、頭にくるみたいな言い方をしたのはこの9回表のタイガースの攻撃だったんですね。ここはですねまず森下、森下がですねレフトへヒットを打ちましたね。
そして4番の大山というところで期待されたところだったんですが、大山高めのボール気味の球振りに行って、643のダブルプレー、もう万事休したかなというツーアウトランナーなしということになったんです。その後でしたね、まだチャンスをもう一つ作りました。5番の前川がですね、変わった田口からフォアボールを取りました。ツーアウト一塁。そして6番の佐藤輝明、レフトオーバーのツーベースを打つわけですが、この時に一塁ランナーの代走上田がですね、チョークホームまで行くという形になったんですが、この時のヤクルトの連携プレー抜群でしたね。レフトを守っておりました並木がクッションボールをきっちり取って、その取ってから投げる速さは素晴らしかったです。そして長岡にきっちり送球した。そして長岡もですね、キャッチャーへストライク送球を返したということで、ホームでタッチアウト、ゲームセットということになりました。これぞプロのプレーだな、そういうふうに僕も思って見ておりました。けれども岡田監督のゲーム後のコメントを聞いておりましたらですね、信じられないっていうようなことを言われたと。何が信じられないのかって言ったらですね、あそこは1点負けてたんだよと、負けてて、あそこで走らせるのかっていうようなコメントをしておるんですね。まあ2、3塁に残して今日2本タイムリーが出てる梅野がいるんだよと、左ピッチャー対梅野、打つ確率は高いんじゃないかというようなコメントだったんですが、これはですね、僕はここを攻めてはいけないところではないのかな、そういうふうに思ってですね、これは何としても今日言わないといけないという思って、急遽喋ろうということにしたんですよね。はい、まあこれ監督としてもし一言言うんであれば、今日の今まで頑張ってくれたリリーフ陣、このリリーフ陣が今日はやられたと。特に桐敷漆原というね、まあこれまでしっかり投げてくれたリリーフピッチャー2人がですね、無駄なフォアボールを出してしまった後にヒットを打たれた、ここはやっぱりちょっと反省すべきところじゃないかっていうようなコメントを言ってくれるんであれば、ああそうだよなと思って、すんなり聞いてたんですけれども、それよりもですね、最後の、まあ、サードコーチャー藤本があそこで、ホームまで行けというような指示をしたことについて、信じられないというようなコメントを、まあ、多分したと思うんですね。これはですね、僕は言っちゃいけない言葉じゃないかなと思ったんですね。ああいうところの、まあ、判断、これはやっぱり現場の一番近い人が決めるわけですから、そこを言っちゃいけないっていう、あそこで止めるべきじゃないかって言われたら、もう次ああいう際どいところはみんなもう回せなくなりますね。まあ僕は何度もこの YouTube の中で言わせてもらってますけれども、ツーアウトからの迷った時、サードコーチャーは必ず手を回してくれ、これは僕が監督の時に、コーチャーにお願いしてたことなんですね。あの場面、藤本コーチは迷ったと思います、迷ったと思いますけれども、その最後送球がちょっとでもそれてほしい、そういう願望もありながらのね、本塁突入ということだったと思うんですが、まあこれがですね、ヤクルトが抜群なプレーで、並木長岡そして松本とつながった、ここをですね、やっぱり あそこで何で回したんだっていう一言で終わらせたら、これはコーチもちょっとかわいそうだな、僕はそういうふうに思いました。甘いという人もいるかもしれませんけれども、あれを回さなかったらもうプロの醍醐味ないなと僕は思いますね。はい、あそこで回してもう一か八か、こういうものがあるから面白い。まあ梅野今日はそのタイムリーを2本打ちましたけれども、でもやはり打つ確率とランナーをホームまで行かせてアウトかセーフかっていう確率、これはですね、僕はホームへトライするそちらの方が確率は高いんではないかなと思うんですよね。まあ今日に限っては素晴らしいプレーでアウトにされましたけれども、ここは、まあ、僕がもし監督であればそこは攻めたくないですね。あれは仕方ない、その一言で終わらせて、それよりもやはり今日はリリーフピッチャー、無駄なフォアボール、これがちょっと答えたな、ぐらいのところで終わるんじゃないかな。9回の表、ノーアウト一塁から大山のダブルプレーで、もう終わったと思ったゲームをですね、もう一度チャンスを作ってくれた、この最後まで諦めない気持ち、それを見せてくれたことが嬉しい、そういう一言で終わるべきゲームではなかったかなと思うんですね。
まあ今日はもう絶対に勝てると思ってたゲームをですね、逆転負けしたことによって、まあ監督としてもですね、カリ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 してたとは思いますけれども、そこはですね、なんとか自分で気持ちを沈めて、冷静にですね、一言そういうコメントが欲しかったなという気がしますね。まあ結局34勝34敗、5割まで来ましたけれども、今日の最後まで諦めない姿勢、これは明日からのゲームにつながります、そういうようなコメントで締めたらですね、藤本コーチも救われたろうし、上田も救われたろうし、大逆転負けをしたゲームでしたけれども、監督はそういうふうに言ってくれたのか、ありがたいな、よし明日からもう一度頑張るぞ、そういうエネルギーに変えられる可能性が十分あったと思うんですが、僕はあの一言は明日から大丈夫かな、逆にちょっと心配になる一言だったですね。チーム内、ガタガタしないかな、そっちの方が気になりました。そういうところでですね、今日は何としてもそこは、僕は藤本コーチを責めてもらいたくない、次の塁を責める、そういう気持ちをですね、これからも持ち続けてもらいたいなと思います。もうアウトになる、セーフになる、これが野球ですからね。まあああいう大きなプレーにはなりましたけれども、2アウトからのあの本塁突入、僕は決して間違いではないと思います。これを間違いと言ってしまったら、もう本当に消極的な野球しかできなくなりますので、これはあえてこの場で、はっきりと僕の考えを皆さんにお伝えしたいなと思って、今日は喋らせていただきました、はい、ということで、今日のゲームはヤクルトスワローズが阪神タイガースに6対5、8回にですね、5対1から一挙5点を取って大逆転して勝ったというゲームをお伝えしました。以上です。